There's an artist here in Tokyo who has made a name for herself, not only as a seriously cool solo rock musician, but as the essential centre of her own musical community. Today we're going to meet Sago, and her band, Sago Said. Sago is not just the leader of her very own alternative rock and grunge band, but the owner of West Tokyo Music Studio Studio Reimei, which is at the centre of the local music community. Today we're going to Reimei to hear from Sago about her projects and the musical world that orbits around her.バンドに興味を持ったのは本当に中学とかの時にバンプ・オブ・チキンとかが好きになって、なんかかっこいいと思ってバンド自体を調べ始めてて、いろいろ日本のロック聴いてたんですけど、なんか物足りなくなってきて、なんかないかなって思ってて、それでアートスクールっていうバンドにハマって、そしたらなんかそのアートスクール結構なんか全然周りのバンドと違うなって思って、なんでこうなんだろうみたいなんで調べていったりとかしてたら、なんかその90年代の音楽にたどり着いて、それこそニルバーナだったりとか、グランジって言われる音楽にたどり着いて、その時になんかこれしっくりくるなと思って、結構その辺りの音楽を中心に聴き始めたっていうのがきっかけですね。オルタナとグランジをなんで好きになったと思いますか？めっちゃ暗くて、音楽が暗いけどメロディーがめっちゃいいとかで、その時私学校とかあんま好きじゃなくて、行ったり行ってなかったりで、結構なんか本当にしんどくて、そういう時に自分の心にすごい響いたし、不協和音だったりとか歌詞もなんか変っていうか、なんか何言ってるか分かんないのが多いし、なんだこれっていう感じで逆に聴き心地よかった。C セットってバンドを組んでやり始めるんですけど、休止状態の解散みたいになって、それで暇になったから一人でやろうと思って始めたのがサゴセットです。一人で始めたプロジェクトなんですけど、バンドってやっぱやるのが難しくて、大人が4人と5人集まるってめっちゃ大変じゃないですか。もうやれないなって最初思って、一人で音楽作るかと思って、なんかどう考えても好きな音楽やらないと意味ないじゃないですかって思って、途中でやっぱバンド好きだなってなって、バンドやらないのに音楽やっててもあんま意味ないかもって思って、でバンド化したけど、やっぱソロなんで自分がやっぱり決定権があって、メンバーはメンバーで全員プロフェッショナルでめっちゃうまいし、みんなバンドとしてめっちゃかっこいいって自分でも思えるソロプロジェクトみたいな感じです。Sago Said's latest album, Tough Love Therapy, was released in 2023 and praised for its brazen honesty and diversity of sound. そのアルバムのコンセプトは何でしたか？出して1年ぐらい経つから言えるんですけど、その時普通に恋愛でめっちゃ困ってて恋愛が困りすぎて、もうとりあえずアルバム作ろうと思って、もうとにかくアルバム作らないと死ぬぐらいになってて、めちゃくちゃ急いで作ったんですけど、ニルバーナとか好きだし、その奥さんのコートニー・ラブも好きなんですけど、カート・コバーンが死んだ時にコートニー・ラブが録音されたやつをなんか葬式みたいなところに流されたらしいんですけど、そこにタフランセラピーとかクソやってコートニー・ラブが言ってて、調べたら80年代ぐらいに流行った依存症の人のなんかセラピー方法みたいで、甘やかすんじゃなくて突き放す愛
みたいな意味っていうことを知って、なんかいいっていうか、なんか結構しっくりくるみたいな。自分に依存症っていうのは、普通に考えたらやめたらいいじゃんっていう話は頭で分かってるけど、追加が人によって違うじゃん。愛とかも違うじゃん、形で。正解とかないじゃんっていう葛藤が多いかなと思いました。And now, after a half-hour train ride out of Shibuya, we're arriving at Studio Raymond, the underground music studio that Sago owns. Today they're hosting a show, and we've arrived just in time for the sound check. 作ってる時ぐらいに引っ越してきて、この地域に使えるスタジオがないかなって探していて、そしたらここがちょうどあったんですけど、コロナで閉店するっていうタイミングだったんですけど、ここでじゃあ居抜きでやりますということで、前のオーナーから居抜きで譲っていただいたっていう形で、最初はいや結構悩んだんですけど、だって大変なんじゃないですか、普通に経営とかで悩んだんですけど、特に他にやりたいこともないしなっていうことで始めたっていう経緯があります。なんかやっぱ自分一人だとそんな私行動力あんまないんで、自分一人だとやっぱ全然無理なんですけど、いろんな人が友達とか来てくれて、こういうのやりたいとか企画とか持ってきてくれたりとかしてくれるんで成り立ってて、本当にみんなのおかげでありがたいなって思いますね。ここで自分もライブしたりとかしていてやりがいはありますね。In 2024, Studio Raymay started its own YouTube channel, Raymay Sessions, showcasing high-quality live studio performances from local artists. KEXP とかオーディオツリーをよく見てて、そういうことが最初できたらいいなっていうところで、自分発案じゃないんですけど、ボームっていうバンドというか、自分と同じようなソロプロジェクトでバンドをやってる中村あゆみくんっていう人とレイチェル・ミラーさんっていう映像を撮っている方がいて、まずその2人が持ってきてくれた話なんですけど、最初は軽い感じで集まって、じゃあ KXP とかオーディオツリーとかいいねってなって、あと日本だったら、全然ちょっとインディーではないんですけど、ファーストテイクとかもあって、みんなやっぱ周りのバンドすごいかっこいいけど、あんまりその発信がやっぱり難しい、お金もかかるし難しいことであんまりできていないと思うから、どんどんいろんなバンドを発信させてる方が上げてこうぜみたいな、こちらがっていう感じで始めたっていう感じです。
からなんかめっちゃスタジアムロックみたいなロックしたいなって思ってきて、インディーロックもめっちゃ好きだし、ベッドルームみたいな自分の中で完結する音楽みたいなのもめっちゃ好きなんですけど、なんか今めっちゃなんかでかい音ででかいスタジアムロックをしたいみたいな気分になってきて黎明も正直なところ、もう自分一人じゃなくてやっぱいろんな人に協力してもらって面白いことをいろいろやりたいなと思っているんですけど、最近本当に思ったのが、自分一人じゃ何もできないっていうことがすごく分かって、とにかくみんながすごいから、それに頼りすぎず自分も頑張るけど、やっぱりみんないてくれるからみんなでバーってやりたいっていうのはすごいあります。